あ、いたね。いたね。顔出してるね。顔出してると顔出してる。静かに泳いでるね。バケツ持ってる。バケツなのあれ。そうそう。青いの？本当だね。バケツ持ってるね。なんでほらほら顔出した。ブーって。なんでいっぱい持ってるの？わかんない。痛いよって思ったが。お股が痛い。じゃ手離すよばあば。危ないって。いいよ。ほらいいよって。話してもいいよ。離したら朝日落ちるじゃん。落ちる。ほら落ちちゃったね。見えた。見えた？ねえ、どうやってこれ抜け出すの？抜けなくなっちゃったじゃん。朝日足が。あれクロスしてたもん。